人にぶつかる。ぶつかったらやべえ。全然前が見える。そうね。船長さん、どちらに行かれるんですか？俺が船長だ。帰ります。ちゃんと帰れるんでしょうね。わかりますか？違う、右。そう、こっちだよ。大変ですね、船長さん。早っ。どうですか？それ足りすぎ。で、水気があって超早いな。おいしい。向こうに向かって。パパが見つけたという渡り。そこ。それ。見て、エビがいっぱいおる。5匹か。入れた方が仲いいんじゃない？これを合体させてから普通にやった方が。ほら見て。エビ。監督